この度はパリオリンピックのメンバーに選出していただき、本当に光栄に思っています。去年のワールドカップベスト8で敗退した時から、またこの悔しさを世界の舞台で晴らしたいというふうに思って、自分自身 Wリーグで戦ってきたので、まずはそういう舞台で戦う権利を得られたことが本当に嬉しいですし、すごくワクワクした気持ちです。まあ、自分たちの今回の戦い方や結果で、これからの日本女子サッカーの未来もかかっていると思うので、まあ、そういう部分も背負って頑張っていきたいなというふうに思っています。